熊本市市政情報コーナー、しっとりで学ぶくん、片山学ぶくん、おはようございます。おはようございます。しーくんさん、はい、どうですか夏場夏終わりますよそうですね、夏休みもね、子供ももうすぐなんで、はい、僕はあの宿題を全部終わらせて、一日日記、一言日記ももう終わった。終わってはないですいや終わっては、あ、そうか、あの残りのね、日数をね、だからネットで前の日、前の天気を調べてます。ダメだね、ちょっと天気だけが記憶がないんで、いやそれあたかも天気あたかもね合ってるようにしてます。ダメです、あのみんなは真似しないでね、絶対真似しないでね、みんなはね。しゅうかさん、はい、あの外国の車に乗っていましたが、まあ前ね乗っていましたよね。もういいよ、うん、乗ってたわ。あの自転車はどうですか。自転車ね、本当に最近乗ってない。乗ってないね。ああそうですか、うん、そうですかって、なんで疑って。この間2人乗り乗ってらっしゃったようなテレビで見ましたけど、それはもう乗ってないになるんですか。あれは乗ったな、あれは久しぶりだ、中野ちゃんと乗ったやつね。そうそう、あれは乗った。暑かったな。乗ってましたよね。暑かったね、あれね。ああ乗ってないって言われたんでびっくりしました。いやいや、あれ久しぶりだった。でもね、久しぶりに乗ったらやっぱこう感覚難しいね。そうでしょ。ああで自転車にもいろんなルールがありますから、ほいほい、うん、今日は子供たちも一緒に見てお勉強しましょう。そうですね、こちらです、どうぞ。ほい、今日は自転車のルールが変わりますについて調べなんてない。僕の髪型もそろそろ変えてほしいな。まなぶくんがやってきたのは自転車利用推進課。案内をしてくれるのは高校ではラグビー部だった浦上さん。入部の理由は勧誘してきた先輩の圧に耐えきれなかったからだそうです。それ今告白するんだ自転車のルールが変わりますって何年、学ぶも学ぶ。へえ。熊本市では10月1日から自転車の安全利用などに関する条例が改正されます。改正って空の改正のことを。改正とは条例を見直すということです。今回の改正の主なポイントは3つです。1つ目は自転車に乗るときには大人も子どももヘルメットを着用するということです。これまで自転車のヘルメットといえば子どもが着用するものという印象が強かったですが、これからは自転車を利用する全ての人を対象に着用が必要になります。子どももただじゃ動かんけんね。ヘルメットをかぶるメリットはあるとね。こちらのグラフは全国で自転車の乗車中に亡くなった人の致命傷となった体の部位をまとめたものです。これを見てわかるように全体のおよそ6割は頭部の損傷が致命傷となっています。またヘルメットを着用している人と着用していない人の致死率を比較すると、ヘルメットを着用している人の致死率は着用していない人の半分ほどになっています。大人も子どももヘルメットを着用することで重大事故を少なくする効果がありますので、ぜひ着用をお願いいたします。自転車販売店やインターネットのショッピングサイトにはデザインにもこだわったさまざまなヘルメットが販売されていますので、ぜひ自分のお気に入りを見つけて着用していただければと思います。うちのじいちゃんは体格がよかけん、普通のヘルメットじゃ頭が入らんけんね。2つ目のポイントは自転車保険などへの加入です。熊本県内では去年の10月に自転車保険などへの加入が義務化されました。これまで日本では自転車の利用者が加害者となる交通事故で高額な損害賠償が請求される事例が多く発生しており、中には1億円に迫る高額賠償金を求められたケースもあります。万が一に備えての加入をお願いいたします。また去年の義務化の際に多くの方が加入されたと思いますが、今年は更新を忘れないようにお願いします。中華首藤という面白くない素人がいたことも忘れないでください。テレビ出てるわ。3つ目のポイントは夜間のライト点灯と側方反射機材の装備です。自転車事故の多くは夕暮れ時から夜間にかけて発生しています。ライトの点灯は道を照らすだけではなく、自動車や歩行者に自分の存在をアピールする効果があります。また道路横断中の事故を防ぐため、ライトでは照らせない側面にはリフレクターと呼ばれる反射機材の装備をお願いします。自転車は車両の一つです。交通ルールを守ることはもちろんですが、
今日お話しした3つのポイントにも気をつけて楽しく自転車を利用してください。はい、自転車の乗り方から教えてもらえますか。いろいろ新しくなりますからね。本当ですね。あのヘルメットなんかは300g 以下で今リンゴ1個よりもあのヘルメット軽いそうですよ。じゃあもう本当にね軽くこう着用できるわけですね。はい、それで命守ってくれますから、はい、ぜひとも皆さんよろしくお願いします。お願いします。また来週です。はい、ありがとうございました。